はい。では、次行きましょうか。次、針を渡します。はい。また、1FL に戻しまして、で、今度はですね、針、この柱と柱をですね、結びます。で、構造ですね、上の構造のところの針を選びます。で、今度はですね、このプロパティ、今、デフォルトではワイドフランジ、片孔と、まあ、いうのに出てますけども、これを選びまして、コンクリートのですね、長方形針、このうちの300、600っていうのを選びます。で、もう一つこの配置ですね。配置が今レベルの 1FL になってますので、これをレベルの 2FL にします。で、この状態でですね、一番、まあ一番上の列で言えば、この真ん中ですね。こういうふうにして、中点でクリックをして、で、ずっとこう引いていきまして、一番端っこですね。クリックします。警告が出ます。警告が出ますが、まあ無視してください。あと画面は変わらないんですけども、こういう感じで、横に3本。それから縦に5本。引きます。の中点にね、中点をクリックすることだけ、心がけてください。まあ、間違えたら、またやり直してもらったら結構です。こういう感じですね。はい。横に3本、縦に5本引きました。で、また同じように 3D ビューにやりますと、今、こういう感じで引けました。はい。これが針です。では、また時間を取りますので、作業してください。